丈夫かい、アクアマン。ラクマ。今のうちに逃げるんだ。ブラグアウト。ロックマン、ご苦労様。どうやらダークチップの副作用で暴れていたみたいだ。取り調べはネット警察でやるって言うから、これで俺たちの仕事は終わりさ。それはそうなんだけど。あ、どうかしたのか。さっきの騒ぎにアクアマンが巻き込まれていたんだけど。無事助けてやったんだろ。うん、それはそうなんだけど。てれれ、離れてくれないんだよ、アクアマンが。うん、ずっとラックマンのそばにいたいぴゅ。そばにいたいぴゅ。うん、全然離れてくれないんだ。しょうがないな。じゃあヒグレアに行ってシュウコさんに引き渡そう。あ、ネット、メールさん、どっかの帰り。それってこっちのセリフ。何か事件でもあったの？ちょっとした騒ぎさ。ねえロックマン、それ何持ってるの？何も持ってないよ。持ってるじゃない、ウエストバッグみたいなもの。これアクアマンだよ。ラックマンとずっと一緒ぴゅ。何それ。ちょっとアクアマン、あなた何してるの？アクアマンを返しにさ、これからヒグレアに行ってくるんだ。じゃあ私も行ってみようかな。こんにちは。いらっしゃいでます。今日もレアチップをいろいろ取り揃えているでます。今日はシュウコさんに用があって来たんだ。私に？何？実はアクアマンが。アクアマン？そういえばニューネットシティにお使いに行ってもらったっきり帰ってきてないけれど。実は今ここにいるんだ。え？アクアマンが？どうかしたの？アクアマン。だましないぴゅ。じゃあベッドの中に戻ってらっしゃい。いやぴゅ、ロクマンと一緒にいるぴゅ。え？アクアマンどうしたの？ごめんなさい。どういうこと？シュコさんたら。うわぁ！どうして戻ってくれないの？ロクマンが好きぴゅ。だから一緒にいるぴゅ。ロックマンが困ってるでしょ。困ってる。いや別に困ってないけど。ロックマン、はっきり言わなきゃダメ。こんなに一緒にいられたら迷惑だって。さあ戻ってらっしゃい。戻らないピュ。戻らない、戻らない、戻らないピュ。しょうがないわね。申し訳ないんだけど、アクアマンを少し預かってくれないかしら。ええ、俺が。この子こうなると聞き分けがなくって、うん、ダメよネット。ネットとロックマンには仕事があるでしょ。仕事？急ぎなの？いや別に今は何もないけど。もうネットったらバカ正直なんだから。ロックマンが好きピュ。離れないピュ。はぁ、あ、もうアクアマンたら。早く戻りなさいね。商売の邪魔でます。どうしたもの出ますかね。あんたの仲間になったのはダークチップのため。もっとたっぷりもらえないのか。ダークチップはお前たちの働きに対する報酬だ。今までの働き成功したとは言い難い。ロックマンの邪魔が入ったからだよ。あいつを倒せば俺たちの作戦はずっとうまくいくかもしれないな。ロックマンを倒してみせる。それでどうだ。ほう、お前に奴が倒せるというのか。ああ、あいつを倒してやる。最初からそのつもりでいけば絶対に負けないぜ。いいだろう。ロックマンに勝ったらもっと報酬を弾んでくれよ。いつまでもそうしているわけにはいかないのよ。そうよ、そう。ロックマンが一緒にいる。
ど。そんなのんきに言ってる場合よ。どうよ。いや、その。私に一ついいアイデアがあるでます。え？ロックマンがアクアマンと遊んであげるでます。それで？手順はナンバーマンに教えてあるでます。それではこれより第1回ロックマン杯鬼ごっこを始める。僕が何だって？ロックマン以外のみんなが鬼になり、隠れたロックマンを見つけるんだ。最初に捕まえた者がロックマンとずっと一緒にいられる。本当？そうなの？ルルちゃん、現在の状況から冷静に判断してほしいのだが。ちょっと期待してみちゃっただけじゃない。さあ君もこっち。ロックマンと鬼ごっこして遊びたくないのか？遊びたい。じゃあ我々と一緒にロックマン見つけよう。それでは我々は目を閉じて。ゆっくり10数える。その間にロックマンはどこかに隠れること。では行くぞ。1 2 3 4。さあ今のうちに思いっきり遠くへ逃げるんだ。これでいいのかな。君が見つからなければおとなしくシュウコの元へ帰るだろう。さあ行く。8 9 10。ロクマンどこ？ピュ、どこかしら。どこだろう。見つからないかもしれないな。ロックマン隠れるのうまいから。アメロッパやキングランドといった外国まで行ってしまったかもな。どうやったらいけるぷ。我々には無理だろうな。諦めて帰ろうかな。オペレーターの元へ帰った方がいいかもしれない。いやぷ、見つけるぷ。ロックマン、ロックマン。しぶといわね。いずれ諦めるとも。ロックマン、ちょっと嫌な予感がするんだけど。これはまずいかもしれない。なんかちょっと悪い気がするね。まあしょうがないさ。いつまでもアクアマンにくっつかれてるわけにもいかないし。そうだけどさ。あら、メールだ。誰からだろう。俺ちょっと用事ができた。あ、ネット、どうしたのかしら。仕事ね、きっと。ロックマン、今そっちに転送する。バーナーマン。ロックマン、これまで散々俺の邪魔をしてくれた。そういうわけで俺からの挑戦、正々堂々一対一の決闘と行こうぜ。場所は西地区の製鉄所の電脳区。30分以内に来なかったら製鉄所はドカンだ。じゃあ待ってるぜ。時間内に俺がつけるかわからない。ロクマン、先に向かってくれ。わかった。これから行かなきゃならないところがあるから、泣かないで待っていて。一緒に行くって。ああ、アクアマンダメだよ。作戦は失敗か。ロックマンエグゼ、アク
です。ロックマンエグゼアクセス。あそこか。ロックマンエグゼトランスミッション。よく来たな、バーナーマン。挑戦は受ける。製鉄所には手を出すな。ああいいぜ、正々堂々一対一の決闘だ。だがこいつを卑怯なんて言うんじゃないぜ。ああ、ロックマン好きって。ああ、アクアマン、お願いだから離れてくれないかな。これからずっと一緒ピュ。なんだお前そりゃ。正々堂々1対1って言っただろうが。変なヘルメットでもかぶってきたかと思って、それくらいなら多めに見てやるつもりだったが、助っ人じゃねえか。汚いぞ。ごめん、でも戦う時はちゃんと一人だから。ちょっとアクアマン、ロックマンの邪魔よ、離れなさい。離れないピュピュ。離れなさい。いやーピュ、鬼ごっこで捕まえたから、これからずっと一緒ピュ。じゃあ私も離れない。ロールちゃんまでダメピュ、ロックマンは渡さないピュ。アクアマンが離れないなら私だって離さないもん。しかもなんだお前、そりゃ彼女連れで黄色い声援ピーピー受けて張り切って行ってみようってつもりか。ふざけるな。ま、待って、違うんだ。問答無用。ストライクバーナー。ああ2人とも離れて。どうしたロックマン。そう来なくてはな。二人とも離れて。アクアマン早く。一緒にいるピュン。ダメだ、安全な場所に逃げて。行くぜ。来い。バーニングジャット。ロックマンどこだ。ロックマン、ここじゃないのか。待て。ここは溶鉱炉の制御システムだ。鉄を真っ赤に溶かす高温の炉のな。ここなら邪魔が入らないってことか。ああ、お前のオペレーターのな。そしてこの熱と炎は俺の味方だぜ。飛んで火にいる夏の虫って知っているか。僕を誘い込んだというわけか。おしまいだぜロックマン。そこか。暴走しているのか。燃えろ燃えろ。逃がしゃしないぜ。ネット君、バトルチップを、水系のチップを。
無理だ無理だ。バーニングジェット。タイミングだ。タイミングを合わせれば向こうへ行ける。俺の勝ちだ。ラックマン、来ちゃダメだ、逃げて。僕は秘密よ。泣きすぎて手の足がなくなっちゃったピュー。とんだステッドだな。やめろバナーマン。お前の相手はこの僕だろ。その通りだな。ダメだ、バトルチップがなければ勝てない。ネット君、今だ。これでとどめだ。バトルチップを。ラクマ、燃えろチップを。ラクマ絶対一緒。ピュッ。アクアマン、アクアマン。やったぜ。アクアマン、なんだその姿。ソウルユニゾン、アクアソウル。アクアソウル。すごいピュン。ロックマンに僕の気持ちが届いたピュン。余計な真似しやがって。こら、すぐに手当てをしてあげる。僕は大丈夫だ。ネット君、水系チップを。分かった。調子に乗るな。バトルチップ完結戦、ロットイン。なんだこの威力は。こんな完結戦は。バトルチップアクアショット。ナイスアクアショット。ソウルユニゾンアクアソウルか、使えそうだな。うん、そうなんだけど。ああ、アクアマンか。あのアクアマン、君のおかげで助かったよ。ありがとう。だけどやっぱり君はさ。ねえアクアマン、これで分かったでしょ。ロックマンのそばにいると危ないことがいっぱいなのよ。ラルちゃん。なに？さっきピュン。え？ラルちゃん優しくて好きっぴゅ。絶対一緒にいるっぴゅ。ロックマン、どうしよう。どうしよう、ネット君。とにかくシュウコさんのとこ連れて行こう。絶対離れないっぴゅ。ねえ、今度は
やれやれだね。